総合第3位、チームナンバー7番、ポイント417ポイント、ブルーウォーターの皆さんです。どうぞ。表彰状、団体総合第3位、ブルーウォーター殿。キーチームは第44回下田国際カジキ釣り大会において当初の成績を収められました。よって長くその栄誉をたたえ、ここに表彰いたします。おめでとうございます。ありがとうございます。おめでとうございます。トロフィーの授与があります。